はいどうも皆さんこんにちは、うく主です。今回はゆっくりブラックさんの企画に参加させていただきます。その企画名とはこちら、効果音体です。この企画はゆっくりボイスを使わずに効果音だけで動画を作る企画です。では、楽しんでいってください。ではどうぞ。私だ。いきなり地形よ。大丈夫だ。問題ない。抜かしおる。あれは嘘。何？倍返しだ。お前の血は